今日の夕飯は何ですか。そこのあなたは私のショールームを見ていなくて、私のメールを取っていないということですね。そうでした。What time? 今何時？冷たまんまするな。なあ。いつ送ったけど、もういつ送りたい。いっぱいなんですよね今。だからでも顔がはっきりして、パキッとしてるのか、目覚めてる顔。なんかね、変な夢見た今日も。最近なんかまた夢を乱してるんですよね、寝てる時に。花粉？花粉？どうなんだ。メール送ったんが映ってた。チョコあんして。チョコをバーバーからもらったやつ。バーバー、バーバー見てる？バーバー見てるかな。食べるよ。パパ。パパからもらったチョコ。
黄色にをあげます。何味なんだろうそれ。味とかないか。あるよ。あるナッツが入ってますね。ゆちはナッツ好きですか。そうか、普通らしいです。アーモンド好き、うん、私はナッツが嫌いなもんで、うん、赤クラッピーナッツイます。ハーシーズって有名なの。有名だよ。あ、いい匂いする。でもチョコのいい匂いがします。やっぱ若干海外味ある。うん、わかるの。海外のチョコって味違くない。そうなんだ、うん、それなりに有名。うん、これは何。うん、クリスピー、うん、お、情報通猫まんまさんが、うん、出た。ローソンで後楽園のポテトチップス売ってるよ。後楽園のラーメン、私昨日コンビニ行ったんだけど、海苔塩の味が好きなんだけど、海苔塩だしみたいな味のポテチが出てたんですよ。食べたいなけど、チーズがまた食べたい。チーズ食べたい。夕飯はね、食べたから。食べた。夕飯は食べた。うん、美味しいかも。にはリッチあげるね、今から。リッチ、うん、どれがリッチの。おいしい。服部ゆなさんには今から。服部氏って言うと最初今スペシャル。これリッチなんかな。いや、アトリエドさん、チョコレートをあげたいと思います。はい、リッチらしいです。まあ、リッチは味が濃いらしいです。超チョコ甘、でも甘。私はもうこれ4つ入ってるんですけど、まあ、もう1個のやつ食べます。したいと思います。うん、クリーミー、牛乳の味がする。あんまり甘いチョコが好きじゃない人はあんまりかもしれないけど、大阪で見たことないです。チーズチーズチーズはね、私他のスーパーとか見たことないかも。とか
ドン・キホーテとかには売ってるの見てください。セブンイレブン、223日、ありがとうございます。ウーキーはドボンしてます。ドドド、起きてからは2本見ました。一つは先生を消す方程式っていう、今日最終回があるんですけどね、今日なんだ。先生を消す方程式めっちゃ怖い、怖かった。怖い、一人で見れないもん、うん、と、あとはリモラブの見て、うん、で、終わってからショールームしてます。そのうち GH とかでも寝そうで怖い。ね、それは失礼じゃない。仕事法あ、猫マンモハニーホイップティーだって言ってますよ。知ってるわ、知ってるわ。リータに昨日ライオン食ったもん、アールグレイと食ったもん。ね、出るらしいよね、ユーチーの好きなアールグレイ。早く飲みたい。今日からだっけ、あ、違うね、12月26ぐらいからだよね、うん。そう、最近ゴンチャにもアールグレイミルクティーがあって、この季節は何だろう、アールグレイティーが美味しい季節ですね。でもさ、ゾンビだったけどさ、まあ、先生を消す方程式の話になるんですけど、ゾンビだったけどさ、義経先生ちゃんとし、あの心臓っていうかちゃんと覚醒してなんか戻った、ね、人間に戻ったよね。よくわかんない、でも、うん、複雑だから。このあと最終回が放送されるから見ます。アールグレイね、香水のさ、替え歌バージョン知ってる？ TikTok を、まあね、最近見てた時に、有名人、芸能人も歌っててすごい、あの替え歌をその歌ってる、あの YouTube じゃない、 TikTok で替え歌をね歌ってる方を発見したんですけど、なんか清水翔太さんみたいな感じになってるのよ。でそれでめっちゃ早いよね、でもテンポ、そうそうそう、うん、テンポ早くていいね、押した気がする。私また違った感じの構成だね。そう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 、聞いたらめちゃめちゃ良かった。なんか本当に全く違う、もう全く歌詞も、曲調も同じなんだけど、それをまた違う風にアレンジ、またいいんです。
さ、サビとかどうするんだろうって。こっちが好きなんだけど曲調的にこっちなんです。ちゃんとハモリもあるっていう、でもありきたりだよやっぱこっちは。でも何かの曲に似てるよね、うん、聞いたことある。これフル YouTube で見たんだけど、フルあるんだ、フル YouTube にある。アンサーソングっていうか、なんかこの人、この方の香水がね、めちゃめちゃね、歌詞もまんまなんだ、歌詞もまんまで曲もまんまなんだけど、入れる箇所が違う。そうそうそう、音程とかが全部違うんだよね。だからね、違うまた歌に聞こえるんですよ。虹色侍ってね、調べたら出てくる、 YouTube で。虹色侍香水って調べたら出てくる。聞いてみてください。なんか全然違う香水になってるから、面白いんです。ぜひ興味がある方。でも甘いチョコレート、クズになった、クズになった。おねむちゃん、ゆっちはおねむらしいです。みんなは何のチョコが好きですか？チーズみたいなのあるし、これ嘘、うん、22日からローソンから濃厚チーズ味ポテト出るよなんでこんな知ってるの？コンビニマニアや生クリームチョコレートか、クランキー、タケノコの里、ロッテのガーナ、デメル猫の下チョコレート、何それ、デメル猫の高っ、デメル高いんだけど、こんな高級なの食べてるの？1000円ぐらい、なんか何個か入りかな、20個ぐらい入って5000円、こうやって出てきたんですけど、デメル猫のチョコレート美味しいの？きっとかっと、まあお上手にしても美味しいですよね。フルタは生クリームチョコレートしか売ってない気がします。あ、そうなんだ。逆に何が売ってるんだろう他。アーモンドチョコなあ、アーモンドとかさ好きな人は。いや私さ、アーモンドとかナッツ系がすごい食べれないんですけど、アーモンドとマカダミアの違いって何？え、何が違うの？味？豆の違いやろ。味は同じなの？豆って味違うよ全然。豆の違いだよ。豆？身の違い。身の違い。全然。そうなんだ。お茶でいう緑茶と麦茶とか。そうなんだ。全然違う。だって身の形くらい違うよ多分。待って。今分かりやすかった。お茶と麦茶の違いって麦茶と緑茶みたいな感じ。
だよね。マカダミア湿気っぽい感じがする。あ、なんかカリッてしてないの。あ、ぬめみたいな。ぬめでもない。なんか、うん、それがマカダミアの食感なんだけど、確かになんか、なんていうの、難しいな。お酒入ってるやつって何？デーミーみたいなやつ？チョコレート？なゆうちゃんがよく食べてる。なんだっけあれ？名前がわからん。ねえ、私さ、調味料のお酒ってさ、アルコール買えない、ゆうちゃんたち。あ、そうなんだ。将来かな？買えないらしい。最近知ったでもそれ。うん、買えると思う。でも私はチョコレート食べ過ぎはちょっとね、お肌に良くないのであんまり控えるようにしてるんですけど、ウイスキーボンボンとか、にょにょボンボンバンバンバン、なるほどね。であれも開けないよ、もうさ全部さお菓子ボックスに入れようよ。どれ？キス？キス美味しいよ、キス。これもね、バーバーからもらったやつ。バーバー、ありがとう。キスイーズ、キス、キスイーズって書いてある。キスイーズ、開けますね。ネットでスイーツ探してた。よく楽屋とかで置いてるやつ。うん、分からん。調べてみ。うん、あとで調べるわ。絶対調べないやつです。今どうしてるから。はい、こういう感じでね、ちょっとホイップみたいな、なんか。レーチにあげました。でもちょっと甘いかも、キスはね。うんうん、ニキビ増えそう。やめなさい。嘘。数えてない。数えてないって。ゆうなちゃんがさっき TDC 瀬戸里来たとのお話。来たよ瀬戸里。そうやってさ、なんかさ、うちがチクったみたいにさ。言わないだよね。なんでなんでなんで怒ってんの。来たよっていう、来ただけやんって。楽しみ。まあ楽しみにっていう感じですね。なんか配信とかないのかね。ありそうだけどね、何かしらでは。なんかわかんないけどさ、すごい私さ、ゆうちゃんのこと最近ゆうちゆうち言ってるんだけどさ、浸透してるよね、もう。ゆうちーさん、ゆうちーさんみたいな。でもなんて呼ばれたいってたま聞いたら、何でも、うん、名字呼ばれ、名字で呼ばれるのあんまり好きじゃない。だって服部
りとか、いやあんまりらしいよ、みんな正直に。ゆうなちゃんのおでこがかわいいねって。今え、映ってる。そう、うん、あ、ゆうちゃんって呼んでたんだけど、でもゆうちゃんって呼ぶときもあるよね、うん、ゆうちゃん、りーちゃんって呼ぶやつってなんかね、崩れてゆうちになってきた、うん、かな。ゆうウェピーは一時期呼んでたけど変化しました。辿り着いてる。美味しい。変なのになっちゃう。変なのとか言わないの。来たと思うんですけど、まあ福部さんってやったり、となんて言ってたっけ。ウーピーウチと、なんて言ってたっけ、うんちゃんそんなこと言ってないです、やめてください。うんちゃんって呼んでた。うんぴょこーって呼んでないです。おしまい。福部さんも半月くらいは続いてた。結構春夏ぐらいの時かな、それは言ってたかも。なんて福田さんって、うん、でもまだいまだにたまに福部さんってね言う方もいらっしゃいますね。チュールチュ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 ールチュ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 ールチュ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 ールチュチュチュ。夜中にいきなりさ、あ、ん？うん。No。 No。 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 カラオケ歌わないじゃん。だから歌いたいけど歌えないもん、香水。これでバーンされたらさ、ね、なんか歌えるようになりたいよね、多少は。うん、ダメなのかな。普通にあるってことは歌っていいってことであるっていう、なんかあれだなって思うんですけど、あれだかなって思うんだけど、ダメなのかな、著作権的に。あかんのかしら。君とはもう3年くらい会ってない。終わったんじゃない昨日とか。ごめん、今日だと思って。7時ぐらいから。なんか何これ。ラブライブだって。放送だよ。ニックニック。分かんない。これ読みとく。あ、歌っちゃった。 NHK って書いてるよ。押して。笑ってほしい。
このグループも一応 AKB グループと、あと坂道さんと、あとイコラブとラストアイドルもいいんだっけ。イコラブダメになったみたいな最近。あ、そうなの。言われた気がする。イコラブダメだって。まあ、歌ったけど名前。あとはなんだっけ、ラストアイドル、うん。ラストアイドルもいいんだ。ラストアイドル歌ってる人いるよね多分。ラストアイドルの歌わかんない。コインロッカーズどうだろう、分かんないな。っていう感じかな。で、ドボンタイムがそろそろ始まる予感がしてるのですが。まだか。クラブの意味は大丈夫なはず。大丈夫だったけど、良くないらしい今。ドボンタイム。そうだけど。うん、最近ね、お願い社長っていうゲームを私がやってることはみんな知ってますか？まだしない。写真撮ればいいかさ決めてほしいな。うん。何の写真？これ。何を？とりあえずインスタとツイッターよ。可愛いって思ったらピーをして。今。できる。今？迷惑？うん。こうやっていつも写真を決めてもらってます。なんか自分で決めるのと。リーちゃんが決めるのと全然違うから。マジギャルみたいな目してるんだよね。でもこれリーちゃんに決めてもらう。いつもギャルって言われる。すごいカラコンでこんなにやっぱり変わるんだっていう。見せてあげて。逆にカラコンしてないのもちょっと見たかった。見て。じゃあんまりわかんないと思うけど。とりあえずツイッターのツイッターとインスタにだけようかなと思って。画質いいねやっぱり。何で撮ったの？ユーライクだよ。加工されてる顔あんまり。あ、ここでも写真撮ってる人がいる。そうそう裏と。どっちは？こっちも。うん。眠くないよ。さっき眠いって言ってたけどなんかちょっとなんか苦しくなってきたから眠くない。もういい、はい、あんまりなかった。結構が押したけど。あ、そう、勝手にお金が稼いでくれるやつ。私それがね最近ね言ってるんだけど、もう1秒あ間違えた1秒単位でめちゃくちゃお金を稼げるようになったんですよ。今ね1秒で 54.4億円稼げる私はあれなんですよ。すごくない？頑張ってね、頑張ってるの毎日毎日お金
お金稼げるのを増やせるように毎日頑張ってるんです。そしたらね、 54.4 億円も1秒に稼げるようになって、それが現実だったらやばいよね。で、今あんまりお金使ってないから、その今ね、総資産がやばいんです。私の総資産が今の私の総資産がなんと431兆円っていうでもこれもね、ちょっといろいろなんか買ってたりとか、あの人材っていう会社のなんかアルバイトしてる人とかを増やしていったりするとお金がねすぐなくなっちゃうんですけど、でも今420兆円ぐらいあるっていうハイパー金持ちなんです。ちょっとした国の GDP すごいでしょ。でもね、本当にすぐなくなっちゃうんです。これがすぐなくなっちゃうんですよ。国家予算の5倍。そう、私は今お金持ちなんだよね。だけど私より稼いでる人はなんか番付みたいなのバーでゲームしてる人で番付71位なんですよ。1秒間に稼いでるあの金額で見たら71位なんですけど、1位の方は1秒間に765億稼いでる方がいるんですよ。その方が1位なんだけど、まあでも課金して でも私は課金してないから、それだけすごいなって勝手に意味がもう理解不能、やばいですよね。そうっていう感じなんですけど、頑張って今はもっとじゃあね、頑張ってます、お願い社長。でもさ、ゆうちも全くやってくれゲームというより触れてない、ね、もう全然やってない最近、うん、もうね、お金が増えてくたびにやっぱ嬉しい。1兆分けるのなんて全然いいよ、あげる。1兆なんて、私今420兆貯まってるから。1兆なんて言っても1兆なんてあげるよ。だけどね、これが現実世界だったらまあいいわけなんですけど、現実じゃないんだね。これ悲しいですよね、現実に戻るとね。あ、現実じゃないんかっていう悲しい世界なんですが、あ、今ちょっとカードが溜まったのでレベルアップをしたいと思います。ででーん、レベルアップ、レベルアップした。出てくれませんか、お城建てられるよ。1兆ってやばいよね。でもだってもう1億なんて、もうだって私1秒に1秒で54億稼いでますから、今はもう1兆なんて、
そう、まだまだ稼ぎますよ。でもお金の使い道がねちょっといろいろあるだからあんまたまらなかったりもするんですけど、まあお金ってでも消費するためにあるからこれは全部使った方がいいお金なんですよね。でもなんですけどもう少しでドボンタイムが始まりますね。まあ社長はまた後ほどねやりたいと思います。サラリーマンが一生で稼ぐお金が200。ああ聞いたことあるかも。うわ大トロ1皿100円。シーンってる。年金いりませんね。わかんないよ。ドボン独り占め。さあドボンタイム始まりますよ。そろそろ今日は7回あるので会おうね。会えるかな。何これ、ドボングランプリってなんだ。なんか 回数重ねるものだっけ。ドボングランプリ。私は現在のクラス F クラスらしい。みんな F です。すごいね。最近ねランクがね100レベル、レベル100になったんですよ。嬉しいことに。だからこの調子で200、300、1000と1000といきますよ。マスオさんになります。サラリーマンだからマスオさんになるってこと。やっぱりなんか照明があると顔が白く見える。今日は秒数がいつもと違うので、あの私のメールを取ってくださってる方は秒数に気をつけてください。私も気をつけます。さあ一人もいない。みんなやってないのかな。一人もいなかったです。1回目。結構さ私、まあ、ユイチとかは多分いつも同じ秒数でして知ってると思うんだけど、コロコロ変えてるんですよね。私コロコロ変えるのやめた方がいいのかな。なんで変えるのそれは。気分気分いいじゃない。気分でいつも変えてます。今日は何人に会えるかな。一生の間で何人の人と出会えるのだろう。すごいよ一生の間に何人と出会えるのだろう。何人と出会えるのだろう。やっぱ振りわかんない。何人と出会えるのだろう。一生の間に夢を語り似合えるような、かけがえのない存在。雨の日や晴れの日、どう
取りないよねこれいつも思うけど。チョキかパーか、うん、君が隣にいてくれるなら明日はいつだって楽しい。やばい、もう全然踊ってないから終わるかな。これすれ違うだけじゃなく知り合って仲良くなって一緒に歩きたくなる。ある日突然横を見たら誰かがいるのかな。うんうんうん、やばいやばいやばい、急げ急げ急げ、え、いいいいよ、あ、間に合うよちゃんと。さあ一人もいないんだけど、ちょ秒数変えたらしくっとかな。みんな秒数見てないかな、ちゃんと。ま、一人も出会えない。いやー、いつもと同じ秒数にしてればよかったな。また誰もいなかった。お願い社長さんと当たりました。誰お願い社長。今度は全員ランリー障害。え、なんでリラだけはぶられてる。リラだけ仲間外れにされてる。キスチョコでも食べよう。マジバナさんお願い社長です。マジバナちゃんか、終わった。今日は何分だ。時間ある。ドボンダーに行くした。今は 12,553 位です。現在のクラス A クラスになりました。やったね。皆さん終わりましたかね。そろそろ来い。お、一人しかいなかった。キングスさんやっと会えた。あれ二人か。キングスさんとアイスケーキ。アイスケーキ誰だろう。アイスケーキはまだ称号設定してない私のカードだけだから、まだ私の称号を持ってない方なんですかね。二人いるっていうことでありがとうございます。フォータリー、ツー、フ、ツーピーポー、ツーピーポーいる、ツーピーポー、ツーピー、あ、もうドボンされちゃった。早い、早いです、終わりました。さあ、パラダイスを持って、
パラダイスの人が現れるんじゃ。設定したんだけど、あ、対戦ありがとう。こちらこそ。皆さん、私の称号がレベルアップしたりゲットしたりしたら、ぜひ設定をよろしくお願いします。パパッとユーチーが一番今私の称号であの私の称号で一番 すごい人です。みんな終わったかな。うちは寝てる。起きてる。やっぱり。でもね、ショールームでドボンするようになって結構みんなじゃない、一人でやってる時と比べると。さあ来い。一人もいない。なんでだろう。一人もいないです。またまたシューンするよりら、シューン間に合わなかった。長期戦で間に合わなかった。やっぱ4分間隔にした方がいいのかな。4分がいいですか。3分に3分間隔なんだけど、いつも溜めにあるよね。長期戦長期戦ってあるよね。のコメントらしい。なんか3分間隔だとあのいつもより2回ぐらい多めにできるから3分でやったりすることが私は多いんですけれど、終わるとき10秒で終わるときとかもあるじゃん。まだレベル E。 今日さ、メールで私が黒髪の頃の黒髪ロングエクステ時代の写真を送ったんだけど、なんか黒にしたくなってきた。でも黒って似合わないんだよね、私あんまり。写真見るとさあ、何色にしたいなとか、あ何色いいなとかって思うんですけど、やってみるとね、結局ね、あちょっとやめとけばよかったっていう後悔じゃないけどね、思わない。うん、黒くしたら茶色にしたくなる。そうそうそう、何物ねだりだよね。人間ってやだ。
さあ来て。うん、一人しかいない。今日は調子が悪い。ゆみちゃんのサブしかいないよ。今日は調子が悪いですか。なんでだろう。いや、いつもの時間帯にしとけばよかった。しくっちしくっちや。そう、なんかね、私黒よりもなんか茶色の方がね、なんかね、黒だとね子供っぽく見えるんですよ、なぜかね。なぜか、え、顔いらない。なぜか子供っぽく見え、あ、なんでもない。 なぜか子供っぽく見えちゃうんです。顔の作りなのね。顔のパーツですか、うん、何がそうさせてるんだろう。何がそうさせてますか。やっぱり丸顔がですか。でも丸顔でも美形な方っているじゃないですか。確かに。何がそんなあれなんだろう。二重幅じゃないか。二重幅ですか。可愛いけどな。ゆうちはすごい丸顔について褒めてくれるんですけど、私的にね、あんまり丸顔ってなんだろう、あって感じなんですよ。自分の丸顔が好きになりたいんですけど、なんかなかなか好きになれないって難しいお話ですよね。みんなドボンに集中してるのか。サブでせっかく当たったのに捨てたきれた。嘘、まだ続いてるよ。でもまだまだ。ゆめちゃんあと1枚で上がり。あ、上がったよ。私はゆうちの輪郭とかがすごい憧れます。そう、丸、なんだろう、丸顔でもね、もうちょっと肉がなくなればいいんですけどっていう感じかな。まあ、痩せればいい話なんですけど多分。お、ドボングランプリ現在 D クラスになりました。現在 D クラスになった。イベントのやつ C クラス。まず、うっそ、マジ。リラもみんなに負けないように頑張る。え、全身のっけたら顔切れちゃった。本当だ。そうかな。さて誰かいるかな。お、アイスケーキと陽次郎二人います。ありがとう。あんまり当たらないですね今日。とりあえずということで、すごいね。でも陽次郎は最近すごい当たりますね。運がいいということですかね。あと、もう一人は、ベリンのときめきだから、リンリンのファンの方かな？ドボーンしちゃった。ドボーンいたしました。ありがとう。いや、次で最後ですよ、皆様。みんな次で最後だから。ちょっと会いたいところですが、なんかさ、ユーチーのインスタですごい女の子って感じのインスタでさ、羨ましい。女の子になってる？なってるよ。私結構食べ物ばっか載せちゃう傾向があるから。かわいい女の子が好きそうな感じ。もうちょっと頑張りたい。
これ別に靴写さなくてもいいかな、このくらいで。どう思う、うん、いいと思う。私なんか食べ物多めなんですね。あと納得いかないとすぐ消しちゃうっていう、追記しならぬインスタ消ししちゃうので、消してはないんだけどね、アーカイブに入れちゃう、ね、全部今消そうかなって悩んでる。なんで筋肉は全部アーカイブに入れてしまうっていうのがあるから、やめたい。本当にもうちょっと自分に自信を持てるようになりたいですね。ピラちゃんのガッとかカードとかガチャで全然出なくてテンション。あれだよね、でもピックアップガチャがもうそろそろ月末に出るよ。月末に出るんだって。なのでぜひピックアップガチャで私のカードを入手していただいて、さあ来い。一人もいないんだけど、どういうことだろう。いつもの秒数にすればよかった。なあ、パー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 。今日は不調だったのか何なのかわからないんですけど、最後リランムシと当たって終わりだった。リランムシにすら出会えてないな今日。で全然出会えてない今日。じゃあこれ終わりで、ショールーム限定で一度やりたいと思います。ランディファン4人でやってます。なんでリランも仲間に入れてよ。さなんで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 、どうしてなんでなんでなんで。今プさん、じゃあショールーム限定のドボンタイムを1回6分15秒でやります。天神姫野郎今来ました。ユーチーがユーチーは見切れております。あ、ドボンされちゃった。今日はリランムシさん、なんかリランムシがすごい名物になってきてますが、私ですら誰かわからないっていう。誰なんだろうね。ですか。まだ D クラスです。6分15秒に本日のショールーム限定のドボンタイム1回だけやりますので、みんなそろそろ多分終わっている時間帯なので多分間に合うと思うんですけど、6分15秒でよろしくお願いします。な、方程式ってまだやってないよね。やってるわ、もうやってるんだまあね、後で見ます。みんな最後に会いましょうね。6分15秒です。6分15秒だよ。さあさあさあ、一人しかいないんだけど、悔しいからもう帰るわ。アビスボックスさんしかいない。なんでなんでなんで、今日はなんでか知らんが、ランクが上がれば上がるほどグランプリポイントは上がりにくくなるはず。そうなんだ。自分も D クラスで7000E ぐらい。結構多くの人がやってるんだね。ね、なんか改めてこういうさ、ランキングとかで自分の順位出ると結構いろんな方がやってくれてるんだなって思います。奇跡の次がパラダイス。
ハピネス、ロマンス、あ、ロマンスの次がパラダイス、パラダイス、なるほど、うん、なんで当たんないのよ。じゃあ最後ね、最後9分15秒、なんでゆうち今日当たった？うん、ゆうちはいつも同じ秒数やってるからな。私コロコロ変えるのが良くないんかな。ちょ、明日から元に戻そう。D クラスです。まだ今上がるの難しそう。9分15秒です。今日はリランチとも当たらない。それはやばい。9分15秒って1分後ぐらい。みんな、私はみんなに会いたい。来て。一人しかいない。どうして、どうして。大阪さんアットマーク安田桃音おじさんが私のときめきにしてくれてる。ありがとう。なんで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 、おかしいじゃんさ。なんで会えないのさ。なんでか誰か教えて。なんでか教えて。タイミングの問題じゃん。タイミングですか。また、なんでなんでしょうか。まだ D ランク。なんでかな。すごいね。前はね調子良かったけど、前は調子良かったですか。今日はねあんまりよろしくなかったですね。でもまあ休日ってこともあるし、いつもと比べてやってる人が多いのかな。今日マッチングいつもとよりも早いし、まあ、そういうことなんですかね。イランチとは当たらなかったけど、ナナスの称号を持った方何人かとは。ナナちゃんもやってるのかな今の時間帯。何してるの。インスタの整理してるのか。何してるの。インスタどうしようって考えてる。この期間は人口、あ、おそうそう。すごい、あのメンバーのリバースランキングやったのがもう懐かしい今、ね、私もう最近は結構12を意識しなくてもいいようになった。やっと12を意識しなくても大丈夫な感じになってきました。
じゃあ最後にやろうかな。最後ね、もうちょっと私会えなくてちょっと悔しいので、最後14分13秒にでもしとく。やっぱ15分にしとく。立ちふさがるリバースだっけ当たったわ。なんだっけ、ちょ、行く手阻むリバースじゃないっけ。ゆうちゃんの行く手阻むリバース。立ちふさがるリバースもいるの。15分15、15ね。15-15にするね。逆手阻むリバースだって。もう少し、もう少し、あったれ、あったれ、当たってよ。ねえ、当たって、当たってよ。ねえ、何言ってるの？アーカイブ。ゆうちゃんめっちゃアーカイブあるよね。やばいよ。鬼ある。あれ、まだ13分なの？もう14分、次もうすぐだと思ったら。時間間違えてるとかじゃない？うん。だって一人子はいるぐらい。なんか色違くて萎えた。なんでいいじゃん。でも本当は振り袖でももう2着く2回くらい乗せたかったけど、これ乗っけなきゃいけなかったから。じゃあ一回消したら。Yes, I'm in the same place. ちょっと苦しい、暑くて。そう、寒いんだけど。じゃ布団こもってたから。ああ、だから。うん。ランリーが進んでるのかと思った。進んでないよ。行ってないよまだ。もう少しで15分15秒。あざ。ですね、寒がりなのかしら。まあメンソーレだから仕方ない。最近さ、東京で半袖着てるさ女子高生いたって、びっくりした。しかも朝の寒い7時8時ぐらいにいた。さてさてさて、そろそろですかね。なんかさ、暖房つけてるのはいいけど、マジで空気悪くなるの分かって、本当にプワーってなる。空気悪いの。来て。待って、一人もいないんだけどさ、どういうことかしら。もう今日はそういう日なんだわ、諦め。あ、一人だけなんだろう。私のカードにしてくれてる方がいるだけで、私のファンの方かわからない。なんて読むんだろう。青月十さん、青い月十。なんでいないのね。おかしいよみんな。なんでなんでかな。なんでかしーら。ブルームーンさんね。自分以外七瀬パラダイス。まあ、ななちゃんも同じ時間帯にやってる、もしかして。じゃあななちゃん15秒合わせでやってる。うん、だからだ。終わった。終わっちゃったよ。現在のランキング2642、1位まではるか遠い。ショールームの時間になってから、そう、リラの称号の人さすがいないもん。
ディランも一緒にドボンされた。マジか。ディランもしたいだろ。今日さ、くしゃみが止まんないんだけど。ヘクションしたい今。かまって、くらまって。無意識にダイナマイト口ずさんでたらしい。え、さっき歌ってたよ。歌ってた、ごめん、超無意識。最近 TikTok でよく流れてくるから、なんかふとした時に歌っちゃうんだよね。全然人は分かんないけど、曲だけ分かる。なんかグラミー賞みたいなの取りましたよね。それ知ってるだけで十分や。知らんわ。そう、ニュースでやってた気がする。そうなんだ。世界で有名な韓国アイドルしか分からん。悔しい悔しい。これって顔違うの？違うよ。あ、もうインスタ全部消したい、マジで。なんで？ゆうちがインスタ全部消したいらしいよ、みんな。あ、ランク C になったよ、 C。クラスアップしたよ、クラスアップ。顔加工しすぎてる時期があるから。いや、自分で気づいた。自分で気づいた。なんか肌の質感が、肌にコンプレックス持ってる時期があったから、それがあれだな。こっちですね。宮田とイラさんが勝利をしておりますが、どういうご案件でしょうか。よかった。はい。何？マジで。あ、よく喋ってた。とあるメンバーから LINE じゃない。電話がかかってきた。嘘でしょ。あのさ、ちょっと待ちいいや。ちょっと待ちいいや。ちょい待ち？ちょい待ち。調べるからちょっと待って。お、無理や。無理。ほん。なんかやばい体勢ないってさ、全然なんか暇でんというやつみたいなのがかかってきただけ。
るとドボンされるとグランプリ P ポイント減点されますよ。そうなの？そうなの？そうなの？そうなんだ。だからりんちゃんはドボンされる運命。ひどい。リラドボンされる運命らしい。なんか。リジリジ。あ、久しぶりにユジユジが登場してきた。リジリジもさ。うん。なんて言うのっけ、こじこじお尻の穴はねみたいなやつ。穴じゃない、お尻はねお尻はね、お尻の穴語ってどうすんの。こじこじ命令ってしてるよ。声違ってきてるけど。こじこじだよ。こじこじは生まれた時からずっと、将来もこじこじはこじこじだよ。そうだよ、よく知っているね。君は物知りだね。吐く。息を吸って吐く。いつもやらないもんこれ。で一番最初と声が違う。息を吸って吐く。それが生きる道。息を吸って吐く。吐く。吐く。自分でツボってるんだけどこの人。テレビを消せ。なんか命令してきた。テレビを消せって。こうやって言ってたら怒ってるように聞こえなんか怒ってるっていうかさ、消せなんかさこのトーンでさテレビ消せって言ったらさ怒ってるように聞こえなんかさ。もう一回言ってもう一回言って。全部。うん。テレビを消せ。こじこじじゃないやん。コメントなんか来てる。小梅男優は草。違う。こじこじ。さあ。くすぐったいって言って。くすぐったい。じゃあ小梅男優は草って言って。何？小
神戸太夫。うん。神戸太夫。わっさっていうの。うん。神戸太夫に失礼。うん。小梅太夫。小梅太夫こそ。畜生って言って。いやあ、ガッチや。泣いて。仕返し。仕返しだよ。この人ずっとベッドから出てこないんだけど。だってもうお腹痛いんだもん。お腹痛いの。息を吸って吐く。それが生きる道。ヴィラン中。コメントしろ。ユチユチがコメントしろって言ってます。ちゃんとランリーにメッセージを送れ。動かんやん。雲の感やん。じゃあみんなゆじゆじに言ってほしいフレーズを今から募集したいと思います。そんな危険な言葉はダメだからね。危険な言葉はダメらしいです。どうすればいいのか思考停止しておりますって。へいゆじゆじ今日の天気はって。あ、じゃあリラが自分が言うの。リラが、リラが答えます。リラが言いますね。わかんないんだけど。はい、ゆじゆじ。はい。歌かな、なんか。それ天、じゃあアドリブとか無理だって、そんな。あ、アドリブダメらしいです。セリフって言ってんだ。ちくしょうよりダメよ、ダメダメが聞きたいかもって。無理です。パス。パスらしい。ごめんなさい。リラが代わりに謝っときます。ごめんなさい。パスらしいです。パス。ちゃんちゃかちゃんちゃんちゃん。パス。もうやめろよ。パスらしいです。そっちダメだよ。ごめんなさい。それはダメだよ。あ、ラリルレランリー。ラリルレランリー。やる気ないですね、もう。バレた。バレた。疲れたんだよ。疲れたらしい。ジャスティス。なんでだよ。もう普通のハッタリ言うのが現れてきて。なんでだよ。なんでだよらしい。なんかさ、ダブルタップするとさ変わるんだけど。本当だ。やめ、もうこれ50回くらいやってる最近。なんで？なんで？なんでってなる。なんで、なんでダブルタップするの？長押しすればいいじゃん。早く反映してってなって、こっちこっちにただ行きたいだけなの。あ、そういうことね。赤カピバラ、青カピバラ、黄カピバラだけ最後にいいですか？え、早口言葉。はい。普通に赤カピバラ、青カピバラ、キパピバラ。え、違います。ゆじゆじで言ってもらっていいですか？やだー。ゆじゆじ今日ね、もう無理、やる気がもうないらしいです。もう無理。やじ込み返すって送ってるから返さないと。なんで？え、なんでってどこの？やじ込み返すって言ってるね。ねえ、ねえじゃねえ。やじ込み返す言うてんねん。あとタイムリミット30分しかやめてよこれ。ねえねえ、はい、まださかかる。うん、オッケー。なんで？いや、かかるのがイヤホンつけたんだって。なんで？やじこめ返すってだから。仕事すんねん今から、ビジネス。いいじゃん別にイヤホンつけなくたってさ。ちょっと歌ってたたたたたたたいいじゃん。フリックを出せば。フリコン、フリコン出すからイヤホンはめるわけじゃないよ。音楽聴きたいだ。うん、いいよ。うん、大丈夫。やじ込め返すって言った俺にやじ込め来てないな。みんなゆじゆじにやじ込め。あ、来てたわ。バチバチで来てたわ。いや、まあ、イコメ最近全然返してないな。何してるの？ん？何してるの？だと。イコメと。少ないよ。
だ目好きなんだよね、こんなもう癖になりつつある。なんか TikTok でさ有名になったものとかさ、すごい口ずさんでしまうんですよね、香水とかも。だからあと歌いやすいじゃん、なんかあれとかはね歌えないの私。騒がしい日々に笑えなくなっていたみたいなやつ。YOASOBI。そうそう、だからなんかこういう低音の歌いやすいやつとかをすごい口ずさんでしまう。最近もずっとこの人ステップバイステップって言ってる YouTube。そう、頭残るメロディーとかだとね、つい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 口ずさんでしまいますよね。あ、私だけじゃないと思う。っていうお話です。僕は今日は仕事中に香水歌ってましたって。のんきだ仕事しながら、パソコン打ちながら、別に君を求めてないけどって言ってたの。やーい、バラいっぱいありがとう。甘髪はいつだって君らしい愛し方。甘髪って何のためにあるんだろう。甘髪ってさ、動物が基本的にやるやつだっけ。ランリークッキングはいつやろっかな。賞味期限というものもありますからね、早くやらないといけない。いつ食べたいですか。いつでも良いですよ。いつでも良いということでしたでしょうか。人肌が恋しい時期。人肌が恋しい時間帯でしょう。赤ちゃんみたいちょっと一回やらせて。やだやだやってやって。いやだ、いいじゃん、別にやっちゃダメって言われてないもんね。やっちゃダメなの。じゃあダメでもやりたいからやらせて。ダメ、願い。ダメ。なんで。じゃあダメ。なんでなんでやっちゃダメってば。ひーちゃんさ、笑いすぎるとさ、ツワッツワッってなるよね。ツワッツワッツワッってなるよね。ひどいひどい。ランリークッキン、あ、そう、後ろから接近中もね歌っちゃう。後ろからゆっくりと歌詞不謹慎やね。接近中楽しそう。なんか今日後ろからゆっくりと接近中です。気をつけて好きを見せちゃダメ。うんうんうん、無視しよう。わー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 うん道のしもし。道のちもし。これじゃない、ちもじゃない。あれ道のちもしって言ってるんだ。今知った。なんて言ってるんだ確かに。道のちもしって言ってるのあれ。ちもちも道のちもしって言ってるんだ。ちもちもあんまり。ちもちもあんまり歌ってないかもしれない。
食材はね準備完了。あ、島豆腐があればいいかなって感じかな。ひなこがよく歌ってるの、歌ってそう、めっちゃ TikTok 見てそう。もうゆっち触っても何も反応ないからつまんなくなってきた。え、じゃあ755返してるって言ってるじゃん。あ、沖縄料理を作りますよ。沖縄料理を作るよ。もう少しで終わる。じゃあ45分になったら、ランキング3を読みたいと思います。コンビーフハッシュは焼いて食べるよ。またさ、インスタ何個かアーカイブに入れちゃった。もうアーカイブやろうやめたいです私は。いいちゃん無言になってるよ。ちちちもちもちちもちもちちちちもちもちちもち。19時間ユーチーもやるって言ってなかったっけって。うん、一人は嫌だ。一人は嫌だと。二人ならできる。二人ならできるって。誰とやるの？え？ひーちゃんじゃないの？リオとやってくれるんだって。来年ね、来年の話ね。晴れ着姿の服部さんはお綺麗でしたか？お綺麗でした。いつもね、そういう姿を見ないのですごい綺麗でした。なんでさ、そんなクッションがどうかしてる。あなたもクッションみたいな。リラクッションだから。クッションみたいな。こういう、こういうクッションあったら怖い？怖いじゃん、生首クッションぐるぐるみたいな。でも同化してるなんか。じゃあちょっと1分これで待ってみるね。じゃあコメント見とくね、こっちで。15分15秒って何？当分目つぶっちゃダメだよ。りーちゃんがこれしてても眠たいだけなのかなって思われるんじゃない？
温暖化を13時間やるんだって。どうやってやるんだろうね。コラボって2つまでしかできないでしょ。自分とかでやるんじゃないの。知らんけど知らんけど。23だっけ。どうやってやるんだろう。確かにね、どうやってやるんだろうね。電話しながらとか。来年も19時間配信やってくれるんですか。まあこの調子だとやるかもね。頑張れゆうちーと。じゃあ今度は一緒にやります。ゆうちーとやるよ。ゆうちーとやるんだったらね、まあ大丈夫でしょう。お互いが寝ない限り。寝ないわ。お互いが寝ない限り多分大丈夫だと思います。ね。ゆうちのネイル可愛い。今日 G8 コまで寝た時、動物園行くみたいにみんな配信見に来たとあったの。違う。だから寝た時に動物園行くみたいにみんな配信見に来たって言ってるんでしょ。違うよ多分。見てるんだよ最初からみんなこあのやつだけど、コメントしない人あの多いんですよ多分ね。私のルーム見てるけどラジオ感覚で聞いてるって方が多いから、やばい何も喋らないと思ってきたら寝てたっていうあれじゃない。書き初めとかしたいですね。あれだね。お正月らしいことしたい、ね、なんかタコとかコマとか。タコってさ、小学校の時はやってたけど、もう全くやんなくなったな。自分もいろんなメンバーラジオ感覚です。いやもうラジオ感覚だよね本当に。ね、見ないよね。タコ揚げ見ないよね。タコじゃなくてなんて言うんだっけあれ。そうね、タコか。あとマリツキとか、あの鼻に羽だっけ、羽子板。服部さんと羽子板勝負。負けた顔に謎を切って、負けた顔に墨しない、しないってノリが悪い。一人でしてていいってどういうこと。先日は元旦は0時超えても配信できるね。今年もあるのかな、まだ詳細出てなかったけど。誰、福袋欲しいな。何かいいものがあればね。ゆうちーは去年やってたんだっけ。日付超える時だけ、数分だけ、30分くらい。二人羽織、二人羽織で、お雑煮嫌いなんだ、ごめんなさい。去年はね、そう福袋欲しいなったけどね、買えなかったんだよね。多分やると思うけど、毎年だいたい3時くらいでみんなやめてしまうね。逆に3時もやってる、3時までやってるのすごくない？ところでいつものように AKB 成人式はあるんですか？知らない。あるでしょ、だって特典ついてるじゃん、15周年のグッズ。あるらしいです。あるんじゃない。あ、もう47分になってる。ということでこの辺でランキングの方を読みたいと思います。13位元気さん、TH25 アットマークチーム沖縄、ありがとうございます。そして12位がズーさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして11位がファミパンさん、アットマークリラン中、
イエーイ、ありがとうございます。そして10位が鳥おじさん、ありがとうございます。そして9位がわたさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして8位が BPM1888 さん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして7位がたやきくん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして6位がゴールドパチパチパチさん、ありがとうございます。そして5位がアビスボックスさん、ありがとうございます。そして4位がアリスガワさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして3位がウッチーさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして2位がブルームーンさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして1位がアイスカフェさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。はい、みんなイエーイの時はいつも元気でありがとうございます。ということでね、みんな今日も長い間見てくれてありがとうございました。よこ。今からね、またノロノロとしたいと思います。バスタイムらしいです。みんな今日も見てくれて、G8も見てくれた皆さんありがとうございました。ということでまた明日ね、また明日も配信するので皆さん見てください。よろしくお願いします。ということでおやすみなさい、バイバイ。